はい、どうもバルさんです。前回は情けない姿を見せてしまったようだね。まああの時の記憶は全部消去してもらってさあ、じゃあ今日はこれ何するんだあー、ローズウォーター公園に向かうのかな。そうだね、前回ここの左側にあるウッドサイドアパートからブルークリークアパートに行ったってところなので、そのまま上に向かって行ってっていうことかな。ボーリング屋さんとか、ちょっと病院とかあるじゃん。怖いんだけど。絶対行くじゃん、病院なんて。病院なんて一番ホラーゲームで行く場所なんだから。ロケ地で一番多いんだから、病院が。さあ、まあ、相変わらず霧濃いね。この霧の中さ、本当に襲ってくる奴らは何が、え？何ですか？あ、ん？誰だ？なんだ、この子。手紙を持ってるぞ。え？お嬢ちゃん。おい。さっきの子か。ああ！あの鍵を蹴り飛ばした。クソガキだ。知らないよ。クソガキだ。喋ったらちゃんとクソガキだ。子供がこんなとこで何してる？確かに。さあね。逆に大人が何うろうろしてるのよ。おい。言い返しだ。感じ悪いぞ。親の顔が見てみたいな。確かに。どこにいんだ親は。え、これ触れちゃいけないやつ。何を持ってる。うん、お前なんかに関係ない。もうちょ、仲良くしようぜ。だってメアリーは嫌いでしょ。何？おい、メアリー、待て。メアリー、え、知ってるの？メアリー、メアリーを知ってるのか。なんで？ヒゲちょっと伸びた。え、なんでだろう。え、知り合い。でもさ、メアリーって、え、2年前に死んでるとかじゃなかったっけ。何、なんでっていう。え、どういうことなんだろう。生前知り合いだったとか、そういう話か。さあ、相変わらずここの落書きたちがすごいセンスだよね。なんかさ、落書きの人ってさ、なんかこういうアートというかさ、なんて言うんだろう、抽象画みたいな書くのめっちゃうまいよね。なんでこっち側に書いてない。こっち側にはあんま書いてないぞ。端っこにか書いてない。すごい、これ。デザイン性すごすぎない？かわいい。誰が書いてんの、マジで。失礼いたします。何があんの、ここは。ん？こっち側？これ、あ、出た、もうローズウォーター公園に入ってるわけか。どっちから行こう。ちょっとここ気になる、ここにする。ここにしてみるか。でも、何かがあるとか、あ、なんかあるぞ。これ、シリンジ？てか、ずっと思ってたけど、シリンジってシリンジのイントネーションになってんのかな？シリンジなのかな？めちゃめちゃ気になってんだよね、ずっと。もう調べようにも、ちょっとなかなか難しくて、イントネーション。こっちは？あ、これ閉まってる。なるほど。なんかこの辺とかもなんか落ちてそうだな、今の感じで。あれ、なかなか気づけないぞ。あ、なんかある。なんだ？ようこそサイレント姫。ここは湖を望む静かなリゾートタウン。皆様のこの街への来訪を歓迎します。忙しい日々から解放され、リラックスできる休暇を心から楽しむならサイレントヒルが一番。え、そういう場所だったんだ。なんか避暑地というか休暇地というか。落ち着きある素朴な街並みが自然あふれる山々の景観を彩ります。夜明けから夕暮れに移り変わる中、トルーカ湖の水面は夢の風景のように様々な色で輝きます。サイレントヒルはきっと皆様の心に感動と安らぎを与えることでしょう。この街での滞在が皆様にとって楽しく永遠に忘れられない思い出になると私どもは確信しています。相当自信あるんだな。全く心安らがないけど全然安らがないけど、この街。まあでも、昔はそうだったってことか。ここ、ん？何これ？メアリー。え？本当にいるのか？え、ここがその約束の場所なの？ここに入り口あるけど、これは？パトリック・チェスター、エドワードの息子。人々のため、自由のため、そして明日のために戦い、死んでいった英雄。その志は今も残る。いや、悲しすぎるって。なんで首ないの？誰取った、こんな不届き者は。英雄だぞ。舐めるなよ、英雄を。ちょっと探索してみるか。こっちの方とか、おい、玉。そう、この玉が大事。もうね、細かい玉をね、しっかり拾っていかないと、前回ね、三角形、三角頭に、まあ、玉数では別に、何、足りたというか苦戦はしなかったけど、やっぱね、今後敵が強くなっていくって考えた時に、たくさん必要だとは思うんだよね。何もなかった。
うん。ということで今から入りたいと思います。お、これ見れる？なんかあるよね、観光地とかでこの100円とか入れてさ、時間制限ありで見れるやつみたいな。この霧だと何も見えないんだろうな。結構好きだったな、ちっちゃい頃。これは？握手してる。何か解説とかないんだ。誰と誰の握手なんだろうね。悲しいな、首折られちゃうの。てか、あらゆる銅像の首が折られてるな。そういうマニアがいるってこと？この辺は見ることもできない。いや、すげえな、この、荒れた感じの表現がめちゃめちゃうまいよね。何目線なんだって話だけど、これは読めないよね。あ、こっち側行けないんだ。はいはい、泳いじゃダメですよーと。泳ごうとするやついたのかな。なんかその、調子乗った大学生とかがやるか。調子乗った大学生大体泳ごうとするからね。じゃあ、ここだ、ここらはないね。OK、行きます。すいません、どなたか。お、誰かいるじゃん。あ、またあの人かな。ちょっと面が減らっちゃった子。ん？いや、服装は違う？どうだろう。メアリー。メアリー？あ、いいね、赤。髪に入れてんの。うん。あれ？こんな感じだったっけ？君は。あ、違う。違うんか。恋人に似てるの？うん。いや。死んだ妻だ。本当に似ている。顔も声もそっくりだ。私はね、マリアよ。名前、え、マリア、メアリー、マリア。幽霊に見える？どう？ちょっと名前も似てるね。おっと、あの、混乱してて。すいません、人違いでした。ねえ、どこ行くの？妻を探す、うん、死んだんじゃないの？死んだはずなんだけどね。ああ。そう、3年前だ。3年間。それなのに、手紙が来たんだ。手紙？変だと思うかもしれないが、確かに。ねえ、いいから、それで。どんな手紙？聞いてくれるんだと。いい人なのかな？なんかすごい態度が挑発的というか。待ってると書いてあった。うん。思い出の場所で。ここが？思い出の場所なんだ。とにかく私は見てないわ。他に心当たりは？あるのかな。私はわからない。わからない。わからないってなんだ。一つあったよな。記憶があやふやになっちゃってみたいな。そうだ、あそこかも。いい場所があるの。うん、そう遠くない。え、信用して大丈夫これ？どんな場所だ？うん、カップルが特別って思う場所。ああ、そういうデートスポット的なところがあるのかな。教えてあげましょうか。他に行く場所はないんでしょう。教えてもらえるな。なんか、それとも何かする？何か、何かって何ですか？ちょっと落ち着いて。何かって何ですか？からかっただけ。からかうな、ドキドキするだろ。ほら、こっちよ。信用して大丈夫この感じ？行くのか。ちょっと怖いけど。教えてくれれば。ああ、確かに。置いてくつもりだったの？いや、もともと一人だったでしょ。その本気？怪物がうろついてるの？うろついてるのに一人で行った方が怖いけど。私が奥さんと似ているからなの。愛していたのね、深く。そらそうよ、死んだって分かってても探しに来るレベルだからな。でしょ。それじゃ行こう。行く？いいのね。あ、何いいの？ちょっと待って待って、これ怖いんだけど。
なんか敵に撃ったりしない。でもさ、敵がな、人じゃないから意思疎通できないだろうから裏切るとこはないのか。なんか土壇場でジェームスのこと置いていきそうな感じはあるけど、多分見捨てて逃げるとは思うけど、え、一緒に戦ってくれたりするのかな。今回のパート始まってからまだ一回も戦ってないからな。おー、なるほど。ついてく？こっちよ。はい。大丈夫ですか、あなた。あ、走ったら走る。歩いたら歩く。近づけない、近づけない。パーソナルスペースがパーソナルスペースを保とうとしている。おい、嘘だろ。さっきまであんなに近かったのに。待ってくれよ追いかけっこ。あはは、待てよーってカップルがよくやるやつ。こっちよ。ん？こっち？いける？あ、開いた。いいの？行っていいんだね。行くよ、じゃあ。入ってこい。一緒に入ってこい。え？あ、来た。あ、来た。手で門を開けるんじゃなく、おっぱいから体当たりしてたな。じゃ、こっちから行くと。ちょっとやっぱりさ、さっきみたいなアイテムが落ちてることがありそうだから探していきたいよね。これも首が折られてる。あ、ちっちゃい子の首は残ってる。なんでなんだろうな。え、何？休みたい？休む？ああ、いや、悪い、ちょっとぼーっとして。いいのよ。うん、もし何か話したいことがあったら話して。ありがとう。ない。ない、ないって言うな。先へ進もう。うん、私と彼女ってこと？ああいうのって大体名前書くんじゃないの？さあ、こっちの方は、あ、男子トイレ。トイレ行ってくる。トイレ鍵閉めたの誰だよ。どうすんだよ、漏らしたら。まあ一応、あれ、女子トイレは入れる。ん？あ、あるじゃん、栄養ドリンク。いや、見てよかったー。いや、だと思ったんだよ。別に女子トイレに入りたいから入ったわけじゃなくて、これを取ろうと思ってから入ったんです。いやー、よかった。ナイス判断。よくやったぞ、俺。全然決して言い訳とかじゃないから。どんなところなんだ。そうね、それ聞きたいね。この辺りの若いカップルには特別な場所だった。きっと見ればわかるわ。これさ、細かい地図とかないのか。ちょっとしらみつぶしにいろいろ。あ、ここが正面ね。なるほど。絶対アイテムは落ちてるなっていうのはもう今ので分かった。確信に変わったので、ちゃんと俺は隅々まで探そうと思う。あるじゃん、ほらね。あ、あ、また写真だ。家からとても遠い場所。旅行旅行とかそういう気楽な感じじゃないんだろうけど。え、鉄板みたいのある。あ、海外ってこんなの落ちてんだ。ああ、弾ある。こんなのがあるんだね。駒は自分で持ってきてみたいなことなのかな。駒は自分で持ってきたら公園でチェスできるよみたいな。確かに、ね、公園でたまに囲碁とか将棋やってるおじさんいたりするもんね。そういうことなのかな。わざわざその盤を持ってこなくてもいいっていう。何これ。この像は、うん、ただの女性よ。はあ。何の罪もなく殺されたご立派な人たちにね。よくある話。よくあんのかな。どういうことだ。うん、昔の話よ。迫害に負けずジェニフ・ニャン・キャロルは誇り高く生きた。私たちはそれを忘れぬ。ニャン、なるほどね。なんだろう、その歴史的な背景みたいな、そういうのがあるのかな。あ、ここは来たか。じゃあ先に進みましょう。いいね、ちゃんとアイテムを拾えてる気がする今日は。いや、そう、やっぱ見返して思ったんだよね。冷静にね、一個一個丁寧にちょっと回っていった方がいいんじゃないかと。まあ、敵がいるとどうしてもね、そういうわけにいかないんだけど。あ、もう出口だ、これ。アイスクリームか。こういうの大体クレープだけど。これは何だろうな。チケット売り場か？あ、警察の車。まったくさ、警察何してんの？仕事してくれよ。警察の仕事の範疇じゃないのかもしれないけど。モーテルから行きましょう。モーテル？どこ？ああ、そこ。ちょっと待って、この車とかさ、こっちの方なんかいろいろありそうな気がするんだよね。ちなみに場所は？あ、もう外出てる。今行こうって言われたのこのジャックスウィン。ボールドウィン邸もあるな。
入れるのかな、中入れるなら見ていきたいけど、この辺のアイテムとかもちょっと漁っていきたいね。ちょっとねえどうしたの、怖いよな無言で割り出したら。ごめんな、でもこれはもう癖なんだ、もう割らなきゃいけなくなっちまったんだ、割らなきゃいけない体になっちまったんだよ、分かってくれよ。やだ、びっくりした。よし、一応全部割っといた。うん、これで何かあっても大丈夫だね。ほらアイテムあるでしょ、だから割ってんの、気功に走ってるわけじゃないの。割っていくことでアイテムをゲットできるっていうところをやっぱ証明したかったし、いやー気持ちいいね今の見つけちゃうっていうのは。さすがだわ、やっといてよかった、やっててよかった。ガラス割り、いや本当にちょっとおすすめしたい、みんなにガラスは割ってった方がいいよって。よし、じゃあもう全部割り終わったからね、出ましょう。そのローズじゃない、ボールドウィンテーちょっと行きたいな。ちょっとまっすぐ行って、あ、これ行けないのか、うわー壁落ちちゃってんじゃん、地面。ジャンプしたらいけるけどね、さすがにこのお姉さん置いていけないからな。え、こっち側も行けないじゃん、あ、ここも行けないんだ。関係ないわ、そっちじゃないし。あ、すいません、そっか、うん、じゃあしょうがないか。え、じゃあもう戻れなくなっちゃったってことだね、悲しい、戻りてー。うん、ここがモーテルに泊まったことは？モーテル。壁が薄くて何でも聞こえる。愛や憎しみ。え、番号。嫉妬。なるほど。お、107。107号室で配管を修理している。で、そこにってことか。この暗証番号ではないんだね。なるほど。カップルにとって特別な場所ってそういうことか。その。とかをする場所ってことね。101号室開かない。102号室開かない。103はそもそも押せもしない。今やる前に言ったの？ごめんな。もう割らないといけねえんだ、俺は。あなたの危険はつきものなの？そんなかっこいいもんじゃないぞ、今の。お、入れた、急に入れた、びっくりした。うん、あ、いいわね、ま、やったぜ。この部屋何かおかしいな。おかしい、早く出よう。なんだおかしい。ねえ、ゆっくりしましょう。怪物と追いかけっこするよりはマシ。まあ確かに。あ、そうだろうか。うーん、あー、ある、え、アイテム結構あるじゃん、ありがたや。どんどん回復アイテム増えてく。探索するべきだな、やっぱり。でもこれしかないよ。もう出ていい？もう。やることないでしょ。なるほどね。またって言うな。大事な仕事なの、これも。うわ、セーブポイントあんじゃん。ありがてー。ねえ、どうしたの？あ、ごめんね。立ち尽くしてたけど。そうやって見えるんだ。平気だ。なるほど、セーブしてるときはそうやって見えるんだな。あ、割れるんだこれも。割れるのが多いな、助かるわ。あなたが何かを壊すのがバレてきたわ。あ、そう、じゃあよかったわ、バンバンやってくね。なんでこっから入れるってことかな。オッケー、ここは入れないけどここは入れると。お、壁、ま、中に入れて。入れば？ん？ああ、開けろってこと？入ってこれるでしょう。まあ、スカートだから危ないのかな。はい、どうぞ。入って。うん、洋服とかあるじゃん。え、なんかすごい。すんごいのあるな。ちょっとマリアさん、着る？これ。着りま、着ます？この赤いやつ。すごいのあるよ。この辺は、特にない。なんかさっきの下のところの部屋はさ、嫌な感じがするみたいに言ってたけど、何だったんだろうね。どこ行った？あ、いた。あ、服探してる。着ようとしてるじゃん。着ようとしてるやん。え、見てようか。敵が来る、来ないか。ちょっと見張っとくからさ、来たらいいんじゃないかな。どうかな。
ほら、やっぱめっちゃ見てる。あ、これ照らすよー。ライトで照らすよー。選ぶ気ないだろ。じゃあ開けまーす。よいしょい。あ、こう開けれんじゃん。ないんかい。よし、じゃあお隣行ってきまーす。先行ってるからね。追いかけてきてね。お、開けれるじゃん。あー、ありがてー。マジでめちゃめちゃ溜まってく。え、でもてことはさ、この後いっぱい使うよみたいな話なんじゃないの。はい。1380。一つ少なく、一つ多く。三つ少なく、一つ多く。あー、さっきの暗証番号か、これ。そんな気がすんな。ここは？あー、開かない。弾助かる。もうすごいじゃん。いっぱい手に入るじゃん。これは開けれない。オッケー、じゃあさっきの下のとこ行ってみようかな。マリさん行くよ。ねえ。え？これ似合うかしら？とっても似合うと思うよ。ああ。うん。興味ゼロ。褒め言葉にしては足りてないけど。うん。まあいいわ。着る？着ますか？着るんですか？ちょっと見といてあげるから。どうぞ。さあ、ファッションショーです。多分だけど、この1380をこの下の文章の通りに増えたり減ったりさせていくってことだよな。よし、0451だろ。っていう風にやっていけばいいんじゃないか。ほらね、言ったでしょ。で、これは？なに？なに？ちょっと待って、なにして、なにして、なにしてんの？てめえ、手出すなよ。もう、ごめんね、目離して。大丈夫だった？怪我してない？栄養ドリンクあげようか？一個あげるよ。ちょっとびっくりした。命の恩人ね。あ、こっから出てきたんだ。よかった。アイテム。ええ。うん、ちょっとでも次からもうちょっと早く行って。敵来てる、敵来てるとか教えてほしいな。いきなりだとびっくりしちゃうからさ。で今ゲットしたやつが門の鍵らしい。じゃあ門っていうところに行かなきゃいけないってことだよね。なんだ門って、どこにある門のことだ。あ、これかな、この門じゃない。うん、あ、これで行ける。よかった。モーテルの裏側の裏門みたいなことかな。イエーイ、イエーイ、棒読みだったぞ今。次は道なりよ。なるほど。そっか、このモーテルを通らないといけなかったのか。あっちのじゃあボーリングとかさ、そっちに行くわけじゃないんだね。じゃあまた漁って行きたい。おー、ある。だからやめらんねえのよ、アサリは。覗かれてる？あ、深淵を覗くときはってやつ？いや、でもマジで怖いよな。地震が、大きな地震とかなのかな。ここが、あ、フォールドウィン邸だ。フォールドウィン邸。着きました、フォールドウィン邸に。ここ開けられるとかでもなく、ここは？あ、ここも開かないのか。あ、なんかある。え？なんだこの状況。わざわざ注目するようなものとも思えないけどな。OK。ん？どうした？なあ、大丈夫なのか。どうしたの？ああ、ええ、ちょっと、この家が。え？なんか、変な感じ。変な感じ？なぜだろう。じゃあまた後で来たりするか。うん。わからない。見覚えある気がするの。マジ？まるで悪夢のような。元実家とか。でも何でもないわ。昔はこの家にいたとかそういう話なのかな。大丈夫、行くよ行くよ。何があったんだろうな、気になるな。どういう人物なんだろう。正直もう結構好きではあるけど、こっち側はいけないんだもんね。オッケー。で、ここは大丈夫。で、こっちかな。ねえ、あれ？ジェームス。行き止まりだけど。3年って長いわね。ああ。奥さんに会えたら
なんて伝えるの？その愛してると。まあそうだね。奥さんは幸せね。それ一言言いたいだけではあるよな。別にただ長いなって思ったの。まあ俺は好きじゃなかったらね、死んでる人からの手紙でここまで来ないでしょ。こんだけ危険な目にもあってさ、普通逃げ出すもんな。じゃあこの辺はアイテムとかはないのかな。何か終わった。アイテムある。やっぱ漁った方がいいな。何本あってもいいんだから。なんかの音するぞ。何の音だ。ドロロロって音する。あれ、車動いてるけど、なんで。誰かいるのかな。え、ちょっと待ってね、ま、漁るから。え、なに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 。ただ割ってただけなんだって。変ね。え、何が。こんな道じゃなかった。変わっちゃった。ああ、だよな。じゃあどうする。うん、もちろん違う道を探す。違う道をね。なんか音するけど、来てない。こっちだ。ああ、さっきの車。あ、さっきの車だ。後ろ後ろ後ろ。嘘でしょ。あ、開くのかよ。相当硬かったってこと。あ、そうだ、閉めよう閉めよう閉めよう。そんだけ重いならね、簡単には開かないだろうから。あ、えらい、よく見つけた。え、待って、武器、俺の武器、俺の武器じゃん。見つけたとかじゃなくて。嘘だろ。大事、どうやってガラス割れって言うんだよ。新しいガラス割り機ゲットしたけど。てかこの車エンジン動いてなんでなの。ジェームス、なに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 。離れるな。ええ、離れちゃダメだよ。え、待って、怖い怖い怖い。急に雰囲気変わってって。いるぞ敵。ちょっとあらゆるとこにいるからね、いろんなとこに気を配って。いるぞ、敵がいるぞ。来た来たぞ。てめえ、ほらうれい。オッケー、フラーズン倒した。え、ちょっと待って、敵来てる敵来てる。マリア、こっち来て。マリア来て、マリア来て。もういるのかよ。もう、はいはい。どうやって入ってきたんだ、ここから。向こうから来てるな。ちょっと待って、漁ってない。まだ漁り足りてないよ。撃つ。いやでも弾はもったいないよな。倒したってしょうがないもんな。だってやばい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 。はい、オッケー。大丈夫かマリア、食らってない。よいしょよいしょよいしょい。もう、ちょっと待って、ここら辺のさ地図が、うわー、なるほど、ごちゃごちゃしてんのね。くそー、あさり足りてないとこ絶対ある。もうだってここがどこかわかんないもん。マッピング能力皆無なんだからさ、どこかわかんないって。いや、びっくりした。どっから来たの。びっくりさせないでくださいよ。危ない危ない。よく当たんなかったな今。食らってもかって。ダーツやりてー、ダーツやりてー。いてー、そんなこと言ってる場合じゃなかった。この強いやつかよ、お前かよ。はい、オッケー。この野郎。ああ、焦った。じゃマリア言って、その後ろ来てるよとかさ言えるでしょ。そんなのテレビ見てる時だって言ってるでしょ、後ろ来てるよって。テレビだって言ってるのに、なんで教えてくれないんだよ。ここには入れない、入れない、どこにも入れない。なんか敵がいるからさ、逃げてったらこっちたどり着いちゃったけど、大丈夫かな。絶対行った方がいいとことかさ、回収しなきゃいけないものあったと思うんだよな。いてー、何、もうマリア言って、なんで黙ってる。やばい、
もう危ないよ。よいしょい。で、まだ言ってくれないんだよ。あ、なるほど。あ、くるくるくる。くる。よいしょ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 。オッケー。慣れたもんだぜ。種類ごとの行動パターンを結構掴んできた気がするよ。マリアの姫みたいに聞こえたけど、気のせいか。あー、やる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 。こっちも行けるのね。こっちも行けるけど、一旦これか。あ、アイテムあんじゃん。あの頭ありがてえ。あ、この弾がある。やっぱこっち側を漁っといて。いるー。いけー。よいしょ。よいしょ。危ない。よいしょよいしょ。うわー、もうなんかもう彫像のように立ってんのやめてほしいな。あれ、いるいるいる、マリア、いるいる。あー、こっちも来てる。よいしょ。あー、怖い。あれ、もうやめてって言ってるでしょうが。危ない、よく避けた。よいしょ。敵のモーションしっかり見ていこう。しっかり見て動けてるよ。あー、よかったよかった。回復するか悩むな。食器あらかたされたぞ。この先ね、卓球台があります。あそこのドアさっき言った向こう、うん、この建物は入れなそうだな。あー、敵がいる。来てる。もうどこどこどこにいんの。マリア、マリア、どこどこいんの。マリアいなくなった。あ、いたいた。お、ちょっと待ってね。あの、見てないとこあるから、ちょっと待ってて。そこで安全な場所で待ってるんだ。あ、そこにもいるじゃん。やばい、いるかも。ごめん、寄り道しちゃった。これね、開けましょう。いや、開けて入って。大丈夫、敵いない。オッケーオッケーオッケー。本当もう大丈夫なの。全然信用できないけど、もう大丈夫って言葉。あ、一旦安全ってことなのかな。一旦は。よかったー。じゃあ大丈夫なのかな、とりあえず。よかったよかった。え、この赤い扉？また新しいとこ入るってこと？もう怖いよ、俺は。え、行きます？すいません。え？鍵閉まってる。何？おい待て！どっから何を出そうとしてる？なんでそんなところに？ジェームスに奪われないようにそこに置いたのかな？なるほど、そこに、女の人はそこに物を隠すんですね。学びましたよ。ありがとうございます。今後の参考にさせていただきます。すいません、どなたかいらっしゃいますかね？私、ジェームスって言うんですけど、NHK は契約されてますか？失礼いたします。撫でるな撫でるな、汚いよ。じゃあこれどうなるんだろう。こっから新しい場所ってこと？っていうわけでもないか。もうちょっと先に行かないで。ん？これはなんだ、なんかエンジンみたいな、なんかよくわかんないのがあるな。なんかあいつここに来て急に勝手に一人で行くようになったな。おい、目的地まで達成したら俺のことどうでもいいって。さあ、これはシュワーって嬉しい。マジ回復アイテム。あ、待って、なんか体力回復してない俺。すげえ。じゃあこのまま追ってきますか。マリア、どこどこいるの。え、入ってた。これ何の建物なんだ。ん？決めてやる。ああ。頭ある。なんかお化粧台がいっぱいある。なんか舞台みたいなところなのかな。こっちは？うわ、怖い。え、何？怖いんだけど。待って、さっきマリアが入ったところは？あれ？ん？マリア。どうしたの？おい。マリア？
とマネキン怖いんだけど。アイテムは特に、あーあるあるある、ありがとうありがとう。マネキンめちゃめちゃ怖いな。あっち側なんかやっぱ舞台みたいなことなのかな。ん、あーありがとう。え、増えてく増えてく、どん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 よ。ん、これステージ裏なんだこれ。ん、これもし、え、どういう場所これ。全然わかんないんだけど、ちょっと大人のお店に詳しい人教えてくれません？キャバクラ的なこと？あ、で、奥がなんかVIPルームみたいな、個室みたいな、そういうことかな。やめて、あんま触んないとこ？らしいから。よく電気通ってるよね。マリア。マリア？パラダイスって書いてあるのかな。あ、やっぱこれだ、ポールダンスのポールなんじゃないそれ。ん？何が始まったこれ。何が始まったんだ。何？いや、こっちのセリフ。ちょっと、そんな目で見ないで。どんな目だよ。遊んだだけ。遊んだだけ。ここは無駄に電気をつけるなよ。ここが敵に気づかれるだろ。特別な場所か。まさか。あ、ただ通りかかっただけよ。特別な場所に行くって話か。でもね、せっかくだからドリーム、夢のような場所ってことか。休まない？少しの間だけ。そんな時間ないって。一息ついてもいい頃じゃないの。まあ確かに。いや、そんな暇はない。ちょっと休みたい気持ちはあるけど。メアリーがどこかで待ってるんだ。なんでその確信を持てるんだろう。そうね。でもん、なんだかこの街悪夢みたいなんだもの。少しの間だけでも見たくなくてごめんなさい。いや、まあそれはわかる。もういい。まあまあわかるよ。すまない、私は。まあ急いでるからね。やっぱりこの町のせいだ。マリア置いてく？ああ休む気になってる。変だろうか。彼女がいるかもなんて。まあ変ではあるよ。でもすがりたくなる気持ちもわかる。確かにそうかもしれないけど。違う見方もある。なるほど。どんな？希望。希望？そういいかもしれないな。さあ、え、あるの？酒。酒何してる？飲める。ほんの気晴らし程度よ。まあでもそっか、まあ常温で置いてても大丈夫っちゃ大丈夫か。いつの酒なんだろう。あと、つき方うまいに慣れてますね。やってました？この仕事ダメ？まあちょっとぐらいいいか。あ、ちょっとだけだよ。ちょっとだけですからね。いいわ、勝手にして。え、それじゃあ。いいな、俺も飲みたいな。希望。ウイスキーかな。乾杯。乾杯。まあでも酒飲んだらな、この後怖いもんな、敵とか。お、行くか行くか、ジェームス。あ、悩んでる悩んでる、葛藤している。もうここを出よう。あ、飲まない。いいわ。偉いな。ちょっとぐらい疲れたから休憩とか言いたくなっちゃうけどね。うわぁ、偉い偉いよ、ジェームス。君はなんてできた男なんだ。レジあるレジあるレジある。金は抜けない。え、なにこれ。いやー、これなんだろうな。アルコール 40% みたいなの見えるけど、ウイスキーなのか。
お、なんだいこれは。え、なにこれ、落とし物入れか。サングラス、え、なんか、ちょっと待って、写真あるけど、あれ何の写真だろう。ちょっとマリアに見えなくも、まあ、ちょっと判断する材料が少なすぎるけど、ちょっとだけ見えたけどな。気になんないのかな。これは君？え？そうだと思う。ヘブンズナイト。あ、じゃあ本当にこのお店の子だったのかな。そういうことかな。セクシーですね。やっぱセクシーなお店なのかここは。うん、セクシー、全部セクシー。まあ正直ずっとここで遊んでたいけどね。一旦寝たら、休憩してちょっと寝るぐらい。いや怖いか。なんかさ、このさ、個室の中寝るぐらいだったらさ、バレないかもしんないじゃん。まあ、そういう男じゃないんだろうな、ジェームスは。一刻も早くって感じなんだろうな。待って、セーブできる。じゃあ行きましょう。ここごめんね、お待たせ。もういいのね。もういい。見終わったよ。うん。わかった。こっちよ。ありがとう。じゃあもともとここで暮らしてたというか、仕事をしてた人なんだね。全然。あ、動いた。え？なんでこんなゆっくり歩かせる？また後で来ましょう。ほら、休めるし。まあ確かにね。ここに用はない。え？わかったわ。でも休む場所は必要よ。いや俺もそうだと思うんだよな。そうだな。ちょっと休んだ方が効率良かったりするじゃん。まあ、しないんだろうな。オッケーで、ここはない。こっちかな？場所は、ああ、そこか。どこ行くの？月光の森かな？なんか名前的に。病院も気にはなるけど。誰かいますか？他のキャラクターたちは生きてるのかな？ちゃんと。心配だわ。ほら、もうすぐ。もうすぐ？よかった。こっちかな？行ってみよう。あれ、ついてきてる？ついてきてね。なんだこの車。今まで見たことないタイプの車だ。いや、一番最初のとこ何だったか、色違いが。見て、裂け目の反対側に来れたわ。裂け目？どこ？やっとね。遠回りしたけど。どこのこと言ってる？で、どんな場所なんだ。行けばわかるわ。裂け目の反対。ああ、そういうことか。なるほどね。さっき向こう、あの車あったな。ごめんマリア、ちょっと待って。ちょっと一旦こっち側とかもさ、見ていきたいからさ。ああ、なるほど。月光の森っていうのに繋がってるのね。やっぱじゃあそっちで合ってたんだ。まだいるわね。敵の音しますね。どこだろう。どこにいるんだろう。あ、これか！おい、お前かい！まったく。あいつ本当何なんだよ。どういう生態系であれが育ったんだ。怖かない。うん、じゃあいろいろ見たかな。行きましょうか。ここね。あ、開いた開いた開いた。よかったよかったよかった。行きましょう。ん、さあ入りました。失礼いたします。そんな重い扉なんだな。何こう、なん、どういうとこなの。ここは庭園。うん、それ以上の場所よ。以上。そうか、来たことはないな。じゃあ思い出の場所関係ないの。彼女はこっちよ。こっち、彼女、こっちには行けない。なんだ彼女って。あれ、あの像のこと。あ、首が落ちてない。珍しいタイプの像だ。すいません、どなたでしょうか。なんで二人分かれた道を歩いてる。一緒の道通ろうよ。これほう、これは物語に出てくるの。物語、地元の伝説。町から追放されて、この人は島に閉じ込められた。でもある男は彼女と強く愛し合ってた。なるほど。
毎晩男はこっそり湖を渡り食べ物を届けて、素敵じゃん。過ごした。ん、彼女も毎晩待った。岸辺でろうそくを手に持ってね。愛されてたんだね。道しるべよ。でもある夜ひどい嵐が来た。わ、湖の途中で光が消えた。え、死んじゃったってこと？暗闇でも男は諦めず、あ、そうか、ろうそくが消えちゃったって話か。島を目指した。荒れる波に立ち向かったけど、ついに飲み込まれた。まあ嵐は危険ですからね。それでも彼女は希望を持ち続けた。うん、同じように毎晩ろうそくを灯した。待ち続けたのよ、彼のために。うん、ろうそく持ってる。どこまで本当なんだか、きっとおとぎ話ね。そうして彼女は崇められて愛の守護聖人となった。めっちゃ素敵じゃん。これが由来。ここにはいない。まあそうだね。妻はいない。なんでここなんだ。私は全然覚えてない。確かにどういう意図があってここを案内したのかよくわかんないね。その恋人の話があるからってこと？ここ聖地みたいなこと？無駄橋だ。ねえ、大丈夫。他にも場所あるし、今から。何？誰かの声聞こえたよ。慌てすぎて噛んじゃった。行こう。誰の声だ？え、奇術のキャラかな。行きましょう。おい、大丈夫か？どこだい？ちょっと待ってね。アイテムをしっかり見逃さないように行きたいから。え、そっちなの？こっちは。映画館の中だと思う。映画館の中。あ、そっから入れるな。こっちにはない。ここも入れないってことかね、じゃあ。なるほどね。じゃあ俺ちょっと行ってくるわ。ちょっと待ってるかな。待っててもらっていい？行ってくるんで。大丈夫？あ、怪我した？大丈夫か？君は待ってて。そうね、映画なんて苦手だし。そういう問題じゃない。そっか、一緒に来てくれないのか。まあ一緒に来てもまあ。ジェームス、何？意味ないっちゃないか。気をつけてね。本当にここで待ってるの？なんか先に、なんだろう、さっきのさ、大人のお店のとこ行っとけばいいのに。少女。さっきまで遊んでたじゃないか。え、エディ？大声を出してさ。自分の顔を見てみなよ。待って、まさかあの二人？でかいネズミ。椅子の下から飛び。ネズミかよ。きっとあんたも叫ぶよ。根性なしデブ。おい、なんでそんなこと言うんだよ。エディよくここ来れたな。あの感じ。なんでここにいるの？警察に追われてるんでしょ。警察に追われてる？いや、誰も追ってこないよ。それにドアは塞いだ。誰も来れないよ。警察も怪物もね。本当かよ。変なやつ。なあ、みんながそう呼ぶよ。なんでこいつはこんな楽しそうなの？そう、私も変なんだってさ。よく怒鳴られる。ほう。悪さをしたら特にね。何か悪いことした？それで警察に怒られるの？わかんない。話聞いてきたいな。そうかも。離れても聞けるのかな。じゃあ謝ればいいのに。うん、許してくれるよ。そうだよ、謝れ。そんなの無駄だ。謝れよ。誰も許してくれない。あ、終わっちゃった。そっか、じゃあ、あ、これか。塞いだって言ったのこれかよ。確かに、まあ怪物はこれやんないだろうな。どうやって塞いだのこれ。バレたか？
てかなんであの女の子さ、ジェームスにはなんかあんなに何挑発的なのにさ、エディには懐いてんの？信じらんないんだけど。これだからクソガキは大人の魅力ってもんも知らねえんだな。あ、トイレ失礼いたします。ちょっとアイテムがないかだけね、確認させていただきますね。あ、でもすぐ終わるんで、すぐ出てきますから、すいませんね、失礼します。おい、なんもねえのかよ。なんだよ、たまふん、諦めたと思っただろ。諦めないのが俺よ。てか敵がいないんだったらマリアも連れてきてあげればよかったな。弾、ありとあらゆる場所から弾をゲットしてる。この町の弾は全て俺が取り尽くす。こんなもんかな、全部あされたっぽいので進みたいと思います。いない。あれ、ここさっき来たな、トイレ来たな。あれ、道が分かんなくなりました。あ、これかな、ここ。おーい、何してるお前ら。あれ、女の子いなくなってね。おい、エディ、おい、何やってんだよ。よくここ来れたな。なんかあいつポップコーン食ってねえか、さすがにないか、気のせいか。いや、なんか食ってるよな。エディ、エディ、ああ、手どうした。ジェームスだ。ああ、ジェームスです、どうも。ほら、さっきアパートで会ったろ。うん、覚えてる。覚えてなさそうだな。え、まだ町から出てないのか。確かに。うん、はあ、まだちょっといいかな。いいって何。そう、食欲は戻ったんだな。あー、そっかそっか。なんだ、一人なのか。あれ、違う。そうだよね、だ多分ローラがふざけてるんだろう。ローラ、あの子、ローラっていうのか。やっぱ打ち解けたんだ。そう聞いたけど、探しに行く。どうしたんだ、なんか様子おかしくない、まあ、取り乱してる時も様子おかしかった。今度はついてこいって。いや、まあどっちでもいいけどさ。え、なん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 、手ベタベタで。よくポップコーンあったな。まあ映画館だから近くにあったりするんかな。え、あの子は誰だ。うん、知らない、名前以外はね。ほんとさ、なるほど。ていうかあれなんだね、映画館こんな前で見るタイプなんだ俺一番後ろの真ん中ら辺で見るタイプだからさ。俺だったらこの辺で見るけどね。首疲れない、それ大丈夫。じゃあ行きますか。ローラー、あれ、あ、次の隣の劇場か。何、電気つけてくれたのか。あ、いるじゃん、いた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 、いたよ、今いました。あれ、ここも入れる。あ、ここから上がれんのか。ローラー、ちょっと待ちなさい、お兄ちゃんと話しよう。ローラー、どこ。あ、映写機のところ。あ、なんだ、調べられるけど特に何もないってことね。おい、ローラ、どこ行ったの。待ちなさい、目的を教えなさい、目的を。おじさんと何がしたいの、なんか怒らせたいのか俺を。あったらもう成功してるよ、よくできました。ここ入れるのね、ちょ頑張って。しゃが、もうなんか動かさなくていい、しゃがめば入れるでしょローラちゃん、あ、いた。おい、なんでいつも逃げるの。ジェームスのこと嫌い、第一印象罰。
まあ人のね、第一印象はもう最初の数秒で決まるって言うからさ、それでダメだったってこと？マジかよ。ジェームズかっこいいのに。アイテム一個もなしか。残念だけど、まあしょうがないよね。ローラどこ？なんでこの映画館の構造、こんななってんの？映画館の裏側ってこうなの？あれいない。ローラどこ行ったの？ローラん？ここか？こっち側は何もないね。ローラどこ？これも一回出ちゃった？ローラ頼む止まってくれ！お願いだよ。ローラもうなんで出るの？外にマリアいるんじゃないの？あれ、マリア、子供を見たか。ええ、止めようとしたんだけど。やっぱ行っちゃったんだ。あっちに行った。追いかけましょう。本当にここの前で待っててくれたんだ。マリアはいいやつなのか？ちょっとなんか判断ができないんだよな。もうだって知らない人と一緒にいちゃいけませんって言われてるしな。怖いよ。さあ、こっちの方は、特に何かが、あるわけでは、うん、ある。あります。もう全部しらみつぶし見てくからな、俺は。時間に余裕があるときはね。余裕があるとき限定だけど。救急車だ！中なんかあるでしょ、絶対。なんか置いといてくれよ！救急。でも、ここにこの救急車があるってことは何だろうな。出動、ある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 。出動してきたのかな、ここに。それでその後、亡くなっちゃって、放置されてるみたいなことなんだろうか。え、いけるだろ、これは。これはいけるだろ。なんか、マリアが引っかかってる。引っかかってるぞ。こっち側に誘導してみよう。あ、ちょっとずれてるけど。ずれたけど。かわいそうに。マリアとここでお別れだ。ありがとうな、マリア。今まで楽しかったよ。こっちかな。こっちにいるんだろうか。うわ、びっくりした。もうや。いや、追いかけてくるだろうとは思ってたけどさ。ちょ、音もなく真後ろにいるのやめて。ジェイムス、見て。何？お、おいおいおい、絶対入っちゃいけないって。ホラーゲームで病院は絶対ダメなんだから。行くなよ。行くの？行きたくないけど。どこ？あれ？ローラが入った入り口どこ？あ、ちょっと待って。アイテムがある。オッケー。いやー、すごい潤沢だわ。弾も50発ある。素晴らしいね。あ、これか、入り口。じゃあ病院入るってことね。もうやだわ、入りたくないよ。なんで入んなきゃいけないんですか？